こんにちは。ゆっくり霊夢です。こんにちは。ゆっくり魔理沙だぜ。ちょ突猛進、ちょ突猛進。どうした、急に。あの人気アニメに出てくるこの真似をしていたの。なんだか、こう言ってると、何かに猛烈に挑めるような気がしてくるから不思議だよね。そうか？確かに、イノシシといえばちょ突猛進のイメージだな。だけど、それはあまりいい意味ではないんだぜ。そうだったの？それじゃあ、今回はイノシシについて解説しよう。この動画ではイノシシの基本的な生態から、ちょ突猛進の本来の意味、豚とイノシシの違い、また、農作物への被害などについて解説するぜ。世界のイノシシについても紹介するので、ぜひ最後まで見ていってくれ。それではゆっくりしていってねー。イノシシはグーテイ目イノシシ科の動物の総称だ。体長はオスで 110cm から 170cm、メスで 100cm から 150cm とメスの方が小さい。胴体が丸々しているから1メートル程度でも結構貫禄がありそうだね。体重も 80kg から 190kg と幅があるけど、鳥取県でおよそ 200kg、岐阜では 220kg、さらに滋賀では体長2メートルにもなる 240kg ものイノシシたちが捕獲されたこともあるんだぜ。日本にはそんな巨大なイノシシがいるの？世界を見れば、ロシアでは 535kg という、もはやイノシシの化け物みたいなものが捕獲されている。化け物というか、そんなに巨大だと。ジブリアニメに登場するイノシシの神様そのものだよ。生息地域は広く、ユーラシア大陸及びインドア大陸とその周辺の島、一部アフリカ大陸にも分布している。広い地域に生息しているんだね。ただし、新大陸の南北アメリカ大陸や、オーストラリア東部などに、生息しているものは後から移入されたものだ。もともとそれらの大陸には生息していなかったんだね。イノシシは人里に近いところでは夜に活動していることが多い。そのため夜行性と勘違いされやすいけど、実は基本的に昼間に行動する中高生の動物だぜ。昼間に活動するタイプの動物なのに、なんで夜に活動しているの？季節や人間の影響によって生活リズムを変えるからだ。人間が活動している地域では夜行性が多くなる。これは人間を避けるためだぜ。人間が怖いの？イノシシは非常に神経質で、警戒心の強い動物なんだ。普段見慣れないものに遭遇した場合、それをできるだけ避けようとする傾向があるんだ。ということは、人間がいないところなら、本来の昼型になるということ？山深く人間が入らないような場所では昼間に行動していることもある。また、冬は昼であっても日光の出る暖かい時間帯に活動することもあるぜ。イノシシって、季節や生活環境によって生活リズムを変えるんだ。食べ物は木の実から植物の根っこ、土の中に潜んでいるミミズや昆虫の幼虫、モグラなどの小動物なんかも食べる雑食性だ。花を使って器用に餌を探し当て、何でも食べてしまう。結構いろんなもの食べちゃうんだね。おかげで花の嗅覚が鋭い。人間の嗅覚の100万から1億倍もあるんだそうだぜ。そんなに匂いに敏感なの？しかも、イノシシの鼻は匂いを嗅ぐだけでなく、触ることで物の感覚も確かめられるほど敏感なんだ。そういえば鼻先は丸く柔らかそうで、体毛みたいな剛毛も生えていないよね。柔らかいから繊細な動きも可能だ。初めて見るものの感触を確かめるためにも使われるぜ。いつも粘膜で濡れて光っていることから、微鏡とも呼ばれている。なんであんなに濡れているの？湿った鼻先には、匂いの分子が吸着しやすいという特徴があるんだ。そのため、イノシシは湿った鼻先を地面にすりつけ、地中に潜んでいる生き物を匂いで探し出すことができるんだ。それでずっと鼻を泥んこにしながらすりつけて歩いているんだ。そんな繊細な鼻だけど、力は強く、オスは 70kg もの重い木の根でも押しのけてしまうほど強力だぜ。だから、あんなに鼻が大きく発達しているんだね。また、メスオスともに犬歯が発達している。でもオスは特に長くて強力な牙になっているんだ。修正伸び続けるこの牙は長いものだと 15cm にもなるぜ。そんなイノシシはよく水浴びや泥浴びをすることでも有名だ。なんで泥んこにまみれたいの？この行動は、一般にダニや寄生虫を落とすためだったり、体温調節をするためと考えられているぜ。ただ、イノシシのオスが泥浴をするのは繁殖前となる秋が多く、もしかしたら繁殖的な意味があるのかもしれないという説もあるな。興奮して泥まみれになるだなんて、ちょっとやんちゃだね。イノシシが泥浴びする場所はヌタ場と呼ばれるぜ。イノシシがこのヌタで横になり転がりながら全身に泥をつける様子が、苦しみもがいているように見えることから、ヌタ打ち回るが転じ、ヌタ打ち回るという言葉となったんだ。本来ヌタ打ち回っていたのはイノシシだったの？でも、イノシシはきっと苦しんでるんじゃなくて気持ち良くなってるんだろうけどね。12月から1月が出会いの時期で、交尾を終えるとオスは次のメスを求めていってしまう。子育ては？
オスは子育てには全く参加しないんだ。一方メスの妊娠期間は約4ヶ月。その間にメスは自分で巣を作るぜ。背の高いススキや笹などが生い茂った藪の中に、自分がすっぽり入るドーム状の巣を作って出産し、授乳期の子供たちを育てるんだ。意外と器用に巣を作るんだね。一回の出産で3頭から5頭ほどの子供を産む。生まれたばかりの子供は小さく、体には縦縞があって、シマウリというウリに似ていることからウリ坊と呼ばれているな。体型もシマウリにそっくりだね。この時期のウリ坊は可愛らしいよね。でもこのシマ模様は3ヶ月から5ヶ月ほどで消えてしまうんだぜ。そんなにウリ坊の期間は短いの？イノシシの子供が生まれる春頃、この模様は森の木漏れ日の下で背景に溶け込みやすい柄なんだ。野生化だとキツネやフクロウ、カラスなどが天敵となる。せっかくたくさん生まれても、1年生き残ることができるのは、そのうちの半分ほどだぜ。縞模様はウリ坊たちにとって大事な保護色なんだね。ただし、1年生き延びられたイノシシは日本の場合ほとんど天敵がいない状態となる。昔は狼が天敵だったが、絶滅してからは人間が主なイノシシの天敵だ。それで、イノシシは人間を避けるような生活を送っているというわけか。野生下での寿命は長くて10年ほどと言われ、飼育されているイノシシだと20年は生きるようだ。へぇ、イノシシといえば猪突猛進のイメージがあるな。何か一つのことに向かって猛烈な勢いでまっすぐ突き進むって意味だよね。確かに大まかには合っている。ただ、国語辞典などを見ると、それにプラスして、向こう水に突き進む、といったことも書かれているぜ。向こう水って、事情をあまりよく考えずに行動してしまう、ちょっとマイナスなイメージだよね。猪突猛進は、周囲の状況などお構いなしで、周りを巻き込んででも自分の道を突き進む、という、無鉄砲な意味合いも持っているんだ。とすると、本来はいい意味じゃないのか。ただ、近年は干支で猪年生まれの人たちのキャッチフレーズになっていたり、アニメのキャラクターのセリフにもあったり、受け取り方が変わっている印象があるな。困難にも突き進む、勇猛果敢で前向きなイメージだと思っていたよ。だから、年配の上司が君は猪突猛進だと言ったら、褒められてはいないということを覚えておいた方がいいだろう。目上の人に使うときも注意しなきゃね。実際の猪突猛進のスピードはというと、時速 45km の速さで走ることが可能だ。あの短い足と寸胴体型からは想像できないけど、すごい運動能力を持っているんだね。このスピードは人間の短距離走世界記録保持者を軽くしのぐスピードだ。一般人なら5メートルほどの距離であれば、全く反応できない速度で詰め寄ることができるぜ。あわわわ。不用意に近づいちゃいけないね。その攻撃力も凄まじい。大人の人間でも跳ね飛ばされて大怪我を負うほどだ。オスの場合、強い力で鼻先をしゃくり上げるようにして攻撃してくることがある。その位置がちょうど成人の太ももの高さに当たるため、牙が突き刺さって大腿動脈を裂かれ、失血によって死亡する事故も発生している。熊みたいに巨大じゃないけど、強いし、危険すぎる。また、猪突猛進というと、まっすぐ一直線といったイメージがあるかもしれない。一度走り出すとひたすらまっすぐしか走れないからでしょ？実際はジグザグ走行したり、バックも U ターンもお手のものだ。弾丸のように突進してくる本の瞬間から、一直線のイメージが生まれたのかもしれないな。猪突猛進にはちょっとした勘違いが含まれているようだね。イノシシによく似た動物といえば豚だろう。なんと、中国の干支ではイノシシ年はなく、代わりに豚年なんだそうだぜ。豚年？というのも、そもそも日本でイノシシという漢字は、中国では豚という意味なんだ。じゃあ、イノシシはどんな漢字なの？イノシシを表す漢字は野生の豚、のイノシシと書くぜ。野生の豚、豚の方が先に誕生したということ？いや、逆だ。自然界ではもともとイノシシが存在していた。それを人間が家畜として飼いならしたのが豚なんだ。ということはイノシシは豚の原種になるということ？そうなるな。だから豚もイノシシ科の仲間だぜ。実際家畜化された時期については諸説あるけど、ヨルダン渓谷で紀元前6000年の農耕遺跡から豚の骨が出土しているのが最も古い。他にも中国南部を起源とする説もあるぜ。随分古くから豚は家畜化されていたんだね。イノシシは知能は高く、子供の頃から飼育するとよく懐くし、芸を仕込むこともできるぜ。それはちょっと意外だけど、だからこそ、イノシシを家畜化することは、それほど困難ではなかったのかもしれないね。ところで、豚とイノシシの違いは何だと思う？牙かな？豚には牙がないよね。きっと野生のイノシシは自分で餌を確保しないとならないから、土掘りや攻撃に利用できる牙が必要なんだろうね。確かに豚には牙はないイメージだな。でも、それは子豚の時代に切り落とされているからなんだぜ。え？豚も牙を持ってるの？
お母さん豚の乳首や、他の豚を傷つけることを防ぐ目的で、多くの養豚場では子豚の頃に牙は切断してしまうんだ。そうだったんだ。ちょっとかわいそうな気もするけど、基本的に餌は人間からもらえるし、何かの時に人に危害があっても危ないからね。また、イノシシの方が寒い野外で生活するため体毛が多い。体色は自然界に馴染む茶色や黒色、褐色をしている。豚は人間が用意した小屋に住むから毛も必要ないし、色もカモフラージュする必要がないから、丸裸みたいなピンクなんだね。でも、豚でも野生に戻ると剛毛な毛が生えたりするそうだ。マジ？先祖返りってやつ？もしかして、豚はイノシシに戻るの？例えば、牙を切られず、剛毛の体毛に覆われていたら、見た目はイノシシにそっくりになるかもしれないな。飼育されていた豚が逃げ出し野生化するとの豚と呼ばれ、一見イノシシっぽくなる。でも、厳密にはイノシシではないんだ。豚とイノシシは見た目以外にも違いがあるということ？豚は人間が改良していく段階でイノシシより成長スピードが速く、性成熟するまでの期間も短くなった。イノシシではおよそ1年半で性成熟するが、豚は半年だ。そんなに短いの？また、出産回数や一度に出産する子供の数も多いぜ。イノシシの出産は年に一度だが、豚は年に 2.5 回も出産する。しかも1回の出産で生まれる子供の数も多いため、豚は1年に平均25頭も出産するんだ。イノシシは1年に3頭から5頭って言っていたよね。子供の数が多くなるにつれ、おっぱいの数も必要となる。イノシシが5体であるのに対し、豚は7から8体もあるんだぜ。また、家畜化された動物の特徴の一つに、人間にとって有用となる部分が肥大化するというのがあるけど、食用に家畜化された豚はイノシシより胴体が長い。祖先が同じと言っても、イノシシと豚はやっぱり違うんだね。ただ、イノシシと豚は交雑が可能で、混血はイノブタと呼ばれる。このイノブタはイノシシ肉よりも臭みが少ないことから食用として、飼育されている場合もあるが、自然界でも存在する。まさか、脱走したの豚がイノシシと交配しちゃったり？そうだ。2011年に起きた東日本大震災では、東京電力福島第一原子力発電所の周辺地域に住んでいた住民は、事故の影響で避難を余儀なくされ、今ではイノシシがのさばる地域となってしまった。そのイノシシを調べたところ、DNA から、農場から逃げ出した、豚と交配していることがわかったんだ。つまりイノブタじゃん。ただし、イノブタとなってからさらにイノシシとの交配が進んでおり、よりイノシシに近い存在となっているようだ。しかも、豚時代の名残なのか、人に警戒心があまりない個体がいたり、白い毛を持つ個体も見られるそうだぜ。それは家畜だった頃の遺伝子が関係しているのかな。でも、ここまでイノシシ化が進んでしまうと、もう、豚には戻れないだろうね。日本では縄文時代の遺跡からもしばしばイノシシの骨が見つかっているぜ。ただ、鹿やタヌキなどと一緒に出土していることから、狩猟によるものか、飼育されていたものかは明らかではない。まだ飼育はしていなかったんだろうね。でも、山梨県北杜市にある縄文時代の遺跡である金星遺跡では、100体以上ものイノシシの化学骨が発見され、大半が幼獣の骨であり全てがヒで焼かれていた。ここまで数が揃っていることから飼育していた可能性も示唆されているぜ。子供のイノシシは美味しかったのかな？確かに食用だった可能性もあるけど、何らかの祭祀に関わる異物であるとする説もある。こうした祭祀としての利用は、弥生時代にも見られ、佐賀県唐津市の名畑遺跡、岡山市の南方遺跡からも、何らかの儀式や、魔除けに使われていたような骨が発見されている。昔、イノシシは神聖な生き物だったのかもしれないね。でも、仏教が伝わり獣肉食が禁忌とされた時代が来ると、一般に人々は口にしなくなっていった。ただし、山間部などでは、その食感がクジラの肉に似ていることから、山クジラと呼ばれたり、需要競争の食材として、薬食いという別名で呼ばれたりして食べられていたようだ。イノシシ肉の鍋料理をボタン鍋というのは有名だけどね。ボタンも山クジラも、獣肉食を避けた名残でイノシシ肉の隠語として使われていた言葉だぜ。なんで、ボタンがイノシシの隠語になったの？それにはいくつか説があるぜ。生のイノシシ肉をお皿に盛り付けた様子が、ボタンの花のように見えるとか、煮込むと縮れた紫紅色の油肉になるのが、ボタンの花のようであるからとする、イノシシ肉の見た目をボタンに例えた説。また、獅子にボタンという、堂々たる獅子の姿に、華麗なボタンの花の組み合わせを、取り合わせの良いものの例えとされていたことから、やがて獅子をイノシシに置き換え、その隠語としてボタンが使われたという説だ。どれもそれっぽい説だね。一方、南西諸島の奄美大島や沖縄本島、西表島などにおいては、歴史的にも肉食のタブーがなく、中国の肉食文化の影響もあり、
琉球イノシシが貴重なタンパク源として今に至るまでもよく食べられているぜ。あの西郷隆盛も奄美大島でイノシシ肉を好んで食べたそうだ。あの西郷丼が食べていたと聞くと、需要がありそうな気がするね。現在でもジビエ料理として食べられていたりもする。現在ジビエとして利用されているのは、害獣駆除として仕留められたイノシシだ。イノシシは害獣なの？ああ。それも、かなり厄介な害獣だ。ではイノシシが引き起こしている問題について次から解説していこう。イノシシはどんな問題を引き起こしているんだろう？江戸時代になると、東北地方では、天候不順による不作とともに、イノシシの食害による飢饉が発生している。これは毛ガチと呼ばれ、青森の八戸藩では大規模なイノシシ狩りが行われたほどなんだぜ。山で根っことか食べてるイノシシにとって、人間の農作物はご馳走なんだろうね。天敵となるオオカミも同時期に狩られ、絶滅してしまったことから、生き残ったイノシシは徐々に個体数を増やしてきた。実はその数は、最近の環境変化でさらに増えており、イノシシが都市部に迷い込むことが多くなってきているんだぜ。現代でも農作物被害が出ているの？2022年に農林水産省がまとめた野生動物による農作物被害では、全国の農作物被害約156億円に対して、鹿が65億円、次いでイノシシが36億円と2位なんだぜ。鹿による被害額にもびっくりだけど、イノシシがそんな上位にいたとは思いもしなかったよ。イノシシは鹿に比べて被害面積は小さいけど、単位面積あたりの被害金額が大きいというのが特徴だ。都道府県別では西日本に被害が多く、福岡県、熊本県と広島県が金額の多い上位3県で、各県に億円台にも上っており、その被害は甚大だ。イノシシが狙う農作物って何なの？果物や野菜類、芋なども多いが、一番が稲だ。なんとイノシシ被害の半分を占める18億5000万円にも上っている。そんなにイノシシって稲が好物なの？稲の場合、単に食べられた面積だけが被害となるだけでなく、イノシシが入った田んぼごとダメになってしまうんだ。え？なんで？イノシシの匂いがつくからだ。先ほども泥浴びは、秋に多く見られると言ったが、秋は稲の刈り入れシーズンでもある。この時期に田んぼのぬた場で泥浴びをされると、オスのフェロモンによる匂いがつき、お米も商品にならなくなってしまう。そんな、また、西日本に比べ、東北地方はイノシシ被害が少なく見えるが、これは甚大なイノシシ活によって、江戸時代の捕獲需要や、明治期にも、山林開発によるイノシシの生息地が激減したことが理由だ。大規模に駆除されたり、生息地が減少した結果、長い間それほど被害が出ずに済んでいたんだね。でも、もともと生息可能な地域であるため、イノシシ対策をする必要がなくなったこの地に、地球温暖化の影響で北上してきたイノシシが今、生息域を拡大しつつある。今後東北でも被害が増えるかもしれないということ？なんだか恐ろしくなってくるね。イノシシ対策としては電気柵が最も効果的だ。でも、広範囲になると費用がかかる上、管理によっては、漏電が発生し効果が弱まったり、イノシシに壊され、修繕費も馬鹿にならない。電気柵以外に対策はないの？イノシシの習性を利用した柵もあるぜ。イノシシは鼻が利く代わりに視力はあまり良くない。視力は人間の 0.1 以下と言われている。また眼球が顔の側面についているから、立体的に捉えることが苦手なんだ。視力の悪さは対策としてどんなことに利用できるの？イノシシは体の能力的には助走もつけずに1メートル程度の柵なら、簡単に飛び越えることができるけど、高さ1メートルの金網の、上の部分だけを30センチメートルほど外側に傾けて折り返すと飛び越えられなくなるんだそうだ。本当は飛べるのに、立体的に見られないから飛べない柵だと思っちゃうの。そうした特性を利用したイノシシ除けの柵も商品化してるぜ。でも電気柵じゃなかったとしても、費用はかかるよね。そんな時は、イノシシの鼻が良いことを利用し、嫌いな匂いの植物を農作物の周囲に植えることも効果がある。例えばハーブや唐辛子、玉ねぎ、ニンニクといったものだな。吸血鬼みたいだね。他には石油の匂いとか、焦げた匂いも嫌いだそうだ。ただし、イノシシは頭が良いため、慣れることでこれらの効き目が薄れる場合もあるぜ。長い目で見るとちょっと不安だな。また、イノシシが嫌がる周波数の超音波を利用した対策もある。嫌いな超音波を畑の周りに設置するの？それも慣れてしまうと効き目が薄れるぜ。そこでその超音波を使った量が考えられているんだ。量に？イノシシ被害の多い広島県では、ドローンに超音波装置を取り付け、地元の猟友会が待ち構える場所まで追い込むという実験が行われているぜ。まだ実験段階だが、ドローンを猟犬の代わりに使うということだな。それなら、猟犬の危険もないし、的確に仕留められそうだね。また、畑の周辺を草刈りすることも有効だ。草
草むらはイノシシが潜む場所となり、人間がいなくなったところを見計らって簡単に畑へアクセスしてしまうからだ。草刈りを余分にするというのはちょっと手間だけど、畑の周りもすっきりしていいね。ただし、農業従事者の高齢化や、農業をやめたことで放棄された農地が増えつつある昨今、こうした除草が間に合わないという現実もあるぜ。また、人が山間地域に入らなくなったことが、イノシシにとっては住みやすく、さらなる繁殖につながり個体数を増やしてしまっているんだ。それで被害が増加してしまっているんだね。さらに、被害は人そのものにも及ぶことがある。人がいなくなった地域では昼間もイノシシが出歩くため、山あいでは民家があっても不意に遭遇することがあるぜ。できれば出会いたくないなぁ。でも、人間の方も、長い間にイノシシへの恐怖心を忘れたのか、餌付けを始める人が出てきた。こうした行為は、イノシシ側も、人に対する警戒心を薄れさせ、市街地へ出やすくなっていく原因にもなってしまうんだ。確かに、熊のように危険な動物とは思えないから、つい、可愛いと思って餌をあげてしまう気持ちもわかるよ。一人が行った餌付けのせいで、周辺地域に住む人への人身事故や、交通事故の危険性も増す。実際に兵庫県の六甲山では、1965年から野生のイノシシに対する餌付け行為が始められ、当時からイノシシの市街地出没が問題となっていたそうだ。その後どうなったの？餌付け行為の広まりとともに80年から90年代にはイノシシに関する被害件数が増加し、被害地域の拡大も進んだ。そのため2002年には、イノシシへの餌付けを禁止する全国初の条例が神戸市によって施行されているんだ。ウリ坊時代のイノシシは確かに可愛いけど、だからといって、安易に餌をあげる行為は、周辺地域に迷惑を及ぼす危険行為なんだね。ここからは世界に存在するイノシシたちについても紹介していくぜ。ヒゲイノシシは、その名の通り、長いヒゲが特徴のイノシシだ。ヒゲイノシシは東南アジアのスマトラ島やボルネオ島、マレー半島などの、周辺の島々の熱帯雨林やマングローブに生息しているぜ。ヒゲはヒゲでも、鼻の上の方も結構もじゃもじゃ生えてていかついね。鼻の先端と目の中間に肉丘があり、そこから15センチメートルほどの毛がもじゃもじゃ生えている。オスだけが持っているため、おそらくメスへの性的アピールではないかと考えられているぜ。ヒゲイノシシのメスはワイルドなおヒゲのオスが好きなんだね。すべてのイノシシの中でも、最も細い胴体と最も長い頭を持っていることも特徴だな。もじゃもじゃのヒゲのせいで気がつかなかったけど、かなり長い顔をしているんだね。体長は1メートルから 1.5 メートル、体重は60キログラムから太っていると100キログラムを超えることもある。一般的にもイノシシは知能が高い動物とされているけど、このヒゲイノシシはなんと、道具を使うイノシシでもあるんだぜ。チンパンジーとかカラスでは聞いたことあるけど、イノシシも道具を使うの？メスのヒゲイノシシが、子供の世話をするために巣を作る際、木の皮や棒を使うことが確認されているんだ。実際にパリ動物園で飼育されているヒゲイノシシは棒を加えて土を掘り返し、巣を作る様子が撮影されているぜ。単に木の棒で遊んでいただけじゃないの？それが、フランスでの3年に及ぶ観察の間、これらの行動が巣を作る時にしか見られなかったことから、遊びではないと考えられているんだ。ちゃんと目的がある時に使っているんだね。イノシシって何も考えていなさそうだけど、そんな知能があったんだ。何も考えていないとは失礼だな。このことによって、他のイノシシにも道具を操る能力がある可能性も考えられているんだぜ。確かに普通のイノシシだって、草むらで屋根付きの巣を作っているぐらいだから、実は人間が知らないところで、小枝なんかを使っている可能性はありそうだよね。赤川イノシシは、その見た目から世界一美しいイノシシとしても名高い。アフリカ西部から中央部に分布しているイノシシだぜ。全体的に赤茶色っぽい皮をしているから赤川イノシシなんだね。いや、皮はリバーの方の皮を意味するぜ。英語ではレッドリバーホッグ。つまり、赤い色をした河川に生息するイノシシが名前の由来だ。そっちの皮だったか。背骨に沿って、縦髪のような白い毛が生え、足と顔は黒色だが、生体は目や頬、顎の部分に白い特徴的な模様がついているぜ。なんだか、歌舞伎役者の熊取りみたいな顔立ちだね。そして、耳も長く薄い変わった形をしていて、先には長い房状の毛が伸びている。耳飾りでもつけているみたいでオシャレだ。大きさは大人で体重が 45kg から 115kg、体長は 100cm から 145cm だ。牙は小さくて鋭くオスには鼻に円錐状のコブがついているぜ。このコブは何のためについているの？オス同士の衝突の際に顔の剣を守る役割を持つと考えられている。よほど激しい戦い方をするんだろうね。日本に生息するイノシシはオスは単独、メスは親子単位で行動するが、この赤川イノシシは、ほとんどが数頭から10頭までの群れを作って生活している。
この群れは、1頭のオスと複数のメス、その子供たちで構成されているぜ。オスも行動を一緒にするの？時に30頭という大所帯にもなることがあるそうだ。オスがいることで、他のオスを寄せ付けず、天敵の猟などから守っている。ちゃんとメスや子供たちを守るオスイノシシもいるんだね。この赤カワイノシシだが、実は日本の動物園でも見ることができるんだぜ。上野動物園にいた赤カワイノシシでは面白い行動が観察されている。どんなことをしたの？なんと、綺麗に整地した地面を掘り、その下に水はけを良くするために、敷いていた小石を特定の場所に集めていたんだ。石集め？せっかく整地した地面はボロボロだけどね。時にこのイノシシは口の中に小石を入れた状態で水を含み、コロコロ洗っているかのような行動を見せ、その後小石が積んである場所に石を出していたということだ。石を洗う？なんでそんなことをしていたんだろう。普段イノシシは食べ物を洗う習性はないが、仲間から横取りされる脅威がない場所では丁寧に水で洗うことがあるそうだ。ただ、食べ物ではない小石を洗っていた理由についてはこのイノシシ自身に聞かないとならないな。残念ながら、この不思議な行動を見せてくれたイノシシはもう亡くなっており、以来この動物園では同種の飼育はないんだ。残念だね。でも、この赤カワイノシシにとって、地面から掘り出した小石は宝物だったのかもしれないね。イボイノシシは、あのライオンキングに登場する、主要なキャラクターのモデルでもあるので、知っている人も多いだろう。世界中で人気のキャラだよね。イボイノシシもアフリカ大陸に生息しているけど、こちらは主に乾燥したサバンナを生息地としている。体長145センチメートルから190センチメートル、体重は50から150キログラムほどある。名前の通り顔に硬そうなイボがあって、4本の鋭い牙を持っているから、もしかしたら、あの人気キャラのモデルはどう猛なのかな？このイボは厚い皮膚と軟骨でできていて、特にオスで発達しており約15センチメートルもある。また、先端がエナメル質で覆われている鋭い牙は、オスメスともにあるけど、オスの方が長く、最長でなんと67センチメートルの記録があるんだ。そんなに長くなるの？牙だけでも重そうだし、攻撃力も半端なさそうだね。確かに一見恐ろしい武器を持ったコワモテだが、他のイノシシよりやや草食よりの雑食だ。体毛は薄いが、背中にはまばらな毛や厚めの縦髪が生えている。体の色は全体に灰褐色で、髪の毛のような縦髪が特徴的だな。ほんと髪の毛みたい。首は短く丈夫で、頭部が大きい。足が長く筋肉質で、日本のイノシシより速い、時速約 50km で走ることができるんだぜ。広い草原のサバンナだから、山間部よりたくさん走れて、足の筋肉も発達したのかもしれないね。足が長いせいか、イボイノシシは前足を折り曲げて食事をする。着地する部位は皮膚が硬化しパッド状となっていて、手首を保護しているぜ。重い上半身を支えるためだね。イボイノシシのすごいところは、換気の数ヶ月間、長く水を飲まずに生きていけるところだ。今まで見てきたイノシシは水場が好きでヌタ場でドロンコになるのに、イボイノシシは水を飲まなくても生きていけるの。乾燥したサバンナで生きていくうちに備えた適応だったんだろうな。通常はこの乾季の初めに発情し、雨季の初めに出産のピークを迎える。生まれたばかりの赤ちゃんにはお乳が必要だから、水分が取れる雨季に出産するのかもね。そんなイボイノシシの赤ちゃんだが、他のイノシシと違い、あの売り模様がない。親と同じような体色をしているんだ。サバンナの平原では保護色にならないからかな？もちろん、乾燥に強いイボイノシシでも、イノシシであることに変わらず、水場にたどり着いた時は存分に泥浴びを満喫するぜ。乾燥した季節を補うように、たっぷりと水浴びを楽しんでね。イノシシ界最大種と言われているのが森イノシシだ。体長 1.3 メートルから 2.1 メートル、体重は最大で約280キログラムにもなるぜ。それは重量級だね。アフリカ大陸の赤道付近の湿った深い森林などに生息している。皮膚は暗い灰色で剛毛な毛が生えている。頭部には出っ張ったイボと鋭い牙を持っているぜ。このイボは地面を掘るのにも利用されているようだ。イボはそんなことにも使われているんだ。こう見えて他のイノシシより鼻先が柔らかく、あまり硬い地面を掘るのが得意ではない。草や根、果実などを食べる一方で、時々ハイエナやヒョウの仕留めた獲物を横取りし、死肉を漁ることもあるぜ。肉食獣の獲物を横取りするなんて、よほど強いんだね。こんなにも大きな体でどう猛そうな森イノシシだけど、見た目に反して、意外とおとなしい性格をしている。ヒョウは子供らの天敵ともなるけど、基本的に戦いを挑んだりせず、巧みに隠された森の奥の縄張りに潜んで、遭遇することを回避する、賢い生き物なんだ。見た目によらないね。こうしたおとなしい性格であるがゆえ、滅多に人前に姿を現すこともない。それこそが、彼らが賢いという証でもあるぜ。アフリカにおいて最も危険な生物は人間だからだね。その通りだ。
特に東アフリカの森イノシシは、人間による食肉目的の密猟で急速に個体数を減らしてしまっているそうだ。残念だね。確かに体が大きいから食べるところも多そうだけど。でも、アフリカではイノシシは基本的に自然界と調和しているように見える。草の量を適度に抑えてくれる存在でもあり、そのため他の生物が繁栄できたり、また、イノシシ自体も猟やライオンの餌として、食物連鎖の一部として重要な存在となっているからだ。一方、日本では農作物被害が懸念されるほど増えてしまっているんだね。日本では生態系のバランスが崩れていることが問題となってしまっているということなんだ。というわけで、今回の動画は以上だぜ。イノシシについて、日本のイノシシや害獣被害、また海外のイノシシなどについて解説してきたけどどうだった？猪突猛進にマイナスイメージがあったというのはちょっと意外だったけど、でもイノシシは頭が良いから別に何も考えずに走っているわけではないんだろうね。むしろ、がむしゃらに何かに突き進む姿は、憧れでもあるぜ。害獣被害に悩まされている農家さんにとっては迷惑な存在なんだろうけど、人とイノシシがうまく共存できる社会になるといいね。この動画が面白いと思ったら、チャンネル登録とグッドボタンをポチッとしてくれると嬉しいぜ。よろしくお願いいたします。それでは最後までご視聴ありがとうございました。